五十嵐です。今日はこの川沿いにあるマーケット、リバーサイドマーケットというところに来ました。本来は月に1回なんですけど、クリスマス前ということと、あとはそのコロナの影響で今まで開催されなかったな、多分6ヶ月以上開催されなかったのかな、ために、臨時で、もう1回クリスマス 前でやるということで来ました。8時ちょっと前に来てもすでにかなりの混雑。ちょっと一周回ってみましょう。今日はこの BGY テックのマウントにスナップマウントをつけています。このまま GoPro をマグネットでカチッとつけて歩いてみましょう。Midnight and city lights on the other side. You're calling me up at the same time. I'm in the daylight. You're calling to say hi, but your words they cry. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud.実は一昨日だか昨日とかに、シドニーのあるニューサウスウェールズ州では、コロナのポジティブの人が見つかって7人、最初7人だったんですかね、最初7人かなんかで見つかって、その次の翌日が17人、それから数日経って、27人見つかって、このクリスマスでみんな里帰りとかする感じだったんですけど、そこの一部のクラスター発生したところにいた人はもうビクトリア州に入って来ちゃいけないというような規制が昨日発表されたのかな。なんでそんな暗いニュースもありながらもマーケットは賑わってます。このカバンは昔うちの母親のお土産で買ったのかな。ハッピー。All okay, but
私の目的はいつもここということで、今日買ったのはカンガルージャーキー、カンガルージャーキーとカンガルー天丼、剣ですね。それからカンガルーの、ニーキャップだ、膝のお皿ですね。マーケットが開催されるのはやっぱりまあ安心しますよね。それと少しずつ日常が戻ってきた、そんな感じですかね。そういうことで車に戻って、今日土曜日なんですけど、これからまた撮影がイレギュラーであるんで、支度して出かけます。それでは。